社会現象なんだな藤井風さんってっていうのが、本当に実感として、報道する側にも分かってもらえたのかなって。ハローハロー、まいともチャンネルの桜子です。いつもはニューヨークからなんですけど、今はたまたまね帰省していて、地元の神戸からお伝えしています。今ねちょっとまた雨が降ってきて、なんか1週間前のあの土曜日のねあの1時間をまた思い出すわけですけれども、そっからの1週間も素晴らしい1週間でしたね。いやーでも本当にこの露出の少ない人だからね、今までなんかこうもう限られた本人の言葉からそれを寄せ集めて、こういうことなんじゃないかな、こういう人なんじゃないかなってこう推測するしかなかったようなことも、なんかいろんな答え合わせもできた方も多かったんじゃないかなと思いますし、もう何よりもね、何回も言うけどしつこいですけど、やっぱりあのインタビューに答えるのがうまいすごい。普通はなんかその言葉でうまく伝えられないから音楽で伝えるっていう形がね、ミュージシャンの場合多かったりするのかと思いますけど、音楽でも人並み以上に伝えるけど、もちろんだけど言葉でもあんな風に伝えられる人なんだなと思ってね、もうどこまでスペックが高いんだと。ニュースゼロの、ね、ニュースキャスターの女性もおっしゃってたじゃないですかね、羨ましいぐらい言葉がまっすぐに届く人ですね、それは言葉に嘘がないからだと思いますけどっていう風におっしゃってたけど、いや本当に言葉を操る仕事、シンガーソングライターの人たちが風さんの出現でもう絶望して辞めてしまったとかいうのが結構多いらしいんですけど、その言葉を扱う人間もやっぱりちょっとあらみたいな感じにはなりますよね。いや素晴らしかった。そして今まで本当にテレビでね露出がなかったから、今回こんなにねニュース番組で取材をされるという形で出てきたっていう、まあもちろん報道ステーションはあったけどもあれしかなかったっていう感じだから、もうこんなにこの1週間の間にパタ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 っといろんな角度から取り上げてくださって、しかも取り上げ方にリスペクトがありましたよね。だから時々あるじゃないですか、なんかちょっと違うよなとかさ、そこじゃないなみたいな、そういう取材もあったりしますけど、なんか今回のはもう本当に全部限られた時間の中で風さんのいいところが余すところなく出ていたなと思います。あ、それと今まあ日本にいてね、テレビ見てると分かるんですけど、なんだっけ、愛知のフェスのそこからクラスターが出ちゃったっていうことで、まあ、それが何回か出てくる、まあ、でもその取り上げ方はそういうことでフェスイコール悪みたいなイメージになるのが残念だよねっていう取り上げ方をしてるから、まあ、まだいいんだけど、まあ、それでもやっぱりそのチラッとしか見てない人にとっては、なんか今の時期こうやって集まってコンサートとかっていう感じに、そんな印象になっちゃう事件ではあったじゃないですかね。だからそれとこう一線を描くというもうね、それで討論があるたんびにね、スタジオ近かったらなんかそばまで行ってちょっとモデルケースとして藤井風さんのコンサートのことをちょっと語ってくださいってこう言いたくなっちゃったりするぐらいですけどね。でもやっぱりなんかそんな風に思ってた時だったから余計だとは思うけれども、例えばそのニュースゼロの中なんかでも舞踏館、去年の10月の舞踏館でのコンサートの様子が流れて、その流れるところがね、風くんがこう出てきて、みんな声に出しては歌われへんけど心の中でしっかり歌うてやっていう、MC がパッとそこが切り取られ、そしてその後の画面にはね、死後感染禁止、徹底した感染対策のもと行われたってしっかり言ってくれてたので、なんかやっぱそういうのをちゃんと限られた時間の中で入れてくれるっていうのもね、素敵だなと思って、よかったなとも思いました。やっぱり今その テレビみたいなこう昔からあるメディアと YouTube っていう新しいメディアとね、でここがこうなかなか相入れない、YouTube を見てる人はあまりもうテレビを見なくなっちゃったりとか、YouTube にあまり興味のない人はやっぱりずっとテレビを見ているしっていう感じになると、やっぱここって大きいんですよね、ここの溝がね。で、まあ、犬や猫とかは可愛いから出てきたりするし、ヒカキンさんなんかがゲストで呼ばれてとかそういうことはあるかもしれないけど、やっぱその YouTube で生まれてきたアーティストで、しかもその変な売り方をしないっ
ていうことで進んでいる人だから、まあ、当然のことだったんだろうけれど もうテレビでの露出が本当に少なかったからね。だからきっとその藤井風さん七不思議こんなにみんなで盛り上がってるのに、なんか自分の実生活の周りには神田風さんのファンいないんだよね、知らない人もいるんだよね、なんでだろう、こんなに記録を塗り替えてるのにっていうふうに思いません？だからやっぱそういうのって、まあ、いろんな理由があるんでしょうけれども、やっぱちょっとテレビの露出が少ないというのはすごく大きかったんじゃないかなと思うんですよね。その簡単に出てないから、普通だったら新人だったらね、もう本当にその隙間を縫ってテレビ局にこう売り込んで、もうちょっとのことでいいからこれをゲスト出演して、それであの新曲を宣伝してみたいなね、そんなあのことをこのアーティスト側からお願いをして売り込みに行くような形で、あの進めていくんだと思うけど、そこがごそっとないからさ、もうだけどそのデビューしてからの2年目っていうまだ短いんだけど、もうとんでもない記録をこう上げていることによって取材を受けるという形で今週忙しかったっていうのがね、もう風さんらしいこうなんかすごい素晴らしい出方だったなと思うんですよ。おそらくですよ、違うかもしれないけど、おそらくやっぱりそういうイベントをするときは主催者側はあの大手のメディアとかにもプレスリリースっていうのを出すんですよね。何月何日あの誰々がこういうどこでこういうことをしますと、その趣旨はこういうことです、内容はこういう形になりますというのをプレスリリースを書き、参考資料でね、まあ、動画とかの添付であるとか CD とかをこう足してあの書くところに送ると。で、まあ、報道部のそのそういう採用するかどうかを決める立場にある人がそういうのを見て、あのあじゃあこれ行こうかとか、まあごめんいいやこれはとか、であるいはそうやって取材するあるいは放送すると決めていても、他になんか今さっき起こった事件みたいのがあって、それでバーッと時間が潰れてしまうと飛んでしまうとね、また明日になるとかね、まあ、そういう感じで進められて、普通は進められていくもんなんですけど、まあそんな中で私たちには見えなかったけれども、あの観客はいなかったけれども、その後ろのところにそのメディアのプレスの方たちがたくさんいた、たくさんかなんか分かんないけどいらしたってことですね。だから風さんはあのすごいですよね、精神力。あんな前代未聞のあのライブをするっていう、もうそこに向けてこう行かなきゃいけないじゃないですか。気持ちをこうやって持っていって、もうフォーカスガーンって一点までに絞って、さあ本番って行きたいであろうところに、そこにいっぱいその予定として、はい次は TBS 次は NHK って言って、こうみんな取材に来ててね、あのそれをこう本番前にこなしてたっていうのもすごいことだし、でなおかつその彼らもその本番を聞き、そのあの感想も込みでその取材されたものが番組が出来上がっていくわけですから、あのそこまで風さん考えたかどうかは分かんないけど、アーティストとしてやっぱそのキャリア的にはものすごい勝負どころでもあるわけでしょ。そういうプレッシャーもあったかもしれないし、あと報道ステーションであのナレーションが入ってましたけど、そういう音楽関係の裏方さん、普段は見えない人たち、その仕事が、その産業が54億円損失、それだけ仕事を失った人がいることですっていうふうにナレーションが入ってましたけど、確かにその飲食店の人が大変とかっていうのはよく言われる、アーティストの人が大変も言われる、でもその裏方を支えてる人たちもそれだけ大変っていうのはなかなか伝わってこなかったりしますよね。で、まあそういう方たちの思いも背負ってるわけじゃないですかね。だからあのすごいものをの中であれだけのパフォーマンスをねやったっていうのは、またねこれはもう本当にすごいことだったなってまた改めて思いました、あの取材構成を想像するときにね。でなおかつあのもともとそういうことになってたのかもしれない、あの取材したもの、普通はねああいう感じでイベントがあるともう一両日うちにバタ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 っとこう放送されて終わるっていう感じのことが多いという印象があるんですけど、一週間にすごくこう分けて、あのそんな風に各局で話し合ったわけじゃないとは思うけど、偶然かもしれませんけど、なんかこう7日間に分けてこううまいこと毎日なんかそれが何かが上がってくるみたいな形で放送されたっていうのもすごく良かったなと思うんですけど、でそれは起こったのはねやっぱり結果を出したからですよね。あの YouTube という世界で18万近く、18万ですよ
無観客で無料で YouTube でライブやったっていうことはもちろんニュースなんだけど、でもそれを同時に18万近くの人が見たっていう、これ社会現象でしょ？で、それプラス今まだその後追いでそれを繰り返し、あるいは新たに見ている人がね、あるニュース番組で150万人と次は160万人でも、昨日見たら170万人だったし、もう1日にどんどん増えてるわけですよね。よし、社会現象でしょこれは。だけどそれがその分かりにくいんだと思うんですよね、大手のメディアにはね。それがこのやっと やっと言い方悪いけど、なんかやっと実感として、なんかすごいんだなこの人っていうのが、すごい人に支えられてるっていうか、引きつけてるんだなっていう、社会現象なんだな藤井風さんってっていうのが、本当に実感として、報道する側にも分かってもらえたのかなって。例えばその「ニュースゼロ」なんかでも、映像を見ていると、どう見てもこれは当日に撮ったなっていう映像もあったし、あそこのスタジアムのね、グラウンドのところを風くんがフリーって言いながら、こういい声で言いながら、若い子たちのことを話してる場面は、あれは多分当日撮ったものであるし、で、あとそのすごいなんかかっこいい服着て出てきたあのインタビューの部分、しかもカメラも2台あったじゃないですかね、多分2台だと思うんですけど、どんだけ力が入ってる、リスペクト、もうこれは大事に、もうこれはしっかり取材しようっていうのが出てたしね。よかったな、ついに気づかれたなっていう。で、その NHK ってね、やっぱりすごいんですよね。もう20年前になりますけど、私実はニューヨークからね、川から見たニューヨークっていうシリーズを夜のニュース番組の中に生中継するっていうね、これもすごい企画があったんです。で、その時私は銀行で働いてたんだけど、802にレポートを送りながら、でも普通の生活をしている人で、なおかつその連日の生中継に耐えうる力のある人ということで、いや、白羽の矢が当たりまして、それやらせていただいたんですよ。で、まあ、20年経ってるから、まあ、違うかもしれないけども、うちの母親大変だったの。うちの実家に、もう近所の人はもちろんですけど、もう10年ぐらい話したこともなかったみたいな遠い親戚からも、じゃんじゃん電話がかかってきて、見たよーってかかってきて、もう我が家は今 NHK フィーバーよとかって母親が言ってたんですけどね。私でそれぐらいだから。今頃、里庄町の藤井家は NHK フィーバーが起こったかどうかはね、20年後の今は分からないけど、やっぱり全国津々浦々にネットワークがあり、で、しかもその世界的にも、特別に見れるのもあるんだけど、タダで見れるのもあるんだけど、NHK を受信するっていう手続きを取ると、もう朝から晩まで NHK を見れるんですよ。ニューヨークにいても、私は恐ろしいから ずっと見ちゃいそうだから撮ってませんけど、だから外国人の人が見るわけではないけれども、に海外に住む日本人の人がそれを見るわけですね。もう世界制覇してしまう 少なくとも日本人には届くわけですね。だから、その私ですらその時に、もう遠くに、どこだったかな、ヨーロッパかな、すごい僻地に、なんか駐在で行ってる遠い親戚とか、銀行のお客さんとか、そういう人からファックスいただきまして、見ましたよ。まあ、そんなことがあったりだったので、だってうちの姉すらがですよ、藤井風の「ふ」の字も知らなかった人が、今 CD、 今朝 CD 聴いてた 着実に仕上がってますけれども、なんかすごい取材が当日来てたんだねっていうか、そうだねって、もうこれでね、風くんの、認知度、一般の人への認知度はこれはワンステージ上がるよねって家で話してたんですけど、姉が、いや、ワンステージどころじゃないんじゃない、もう紅白どうのって話じゃないのっていう 紅白 その紅白に出るということが風さんにとってどうなのか、ご本人たちは、チームたちが出したいのか出たいのか、出たくないのか、それは分からないですけれども、全くその興味のなかった人がそういうことを言うぐらいのやっぱり力があるのでね、まあこの頃、まあもう古いメディアと言われているテレビですけど、でもたかがテレビされどテレビでね、やっぱりその、いや、びっくりしたんじゃない？みんなね。キラリの曲は耳覚えがあるじゃないですか。コマーシャルで流れてるから。だから、あそこからファンになったっていう方もいるけれども、聞いても、ああと思うけど、その誰が歌ってるかまで調べない人も大勢いるじゃないですかね。だから、そういう人が、あれ？これなんか
く CM だったよねみたいな感じで、えこんなかっこいい人が歌ってたのかと。でしかもなんかこんなこと考えてる今時、真剣にこう本当にこうマイケル・ジャクソンが世界を癒していきたいと歌ったような、もうそのまんま の, あの純粋さで、しかも日本人でっていう、若くてしかも愛情いっぱいに育てられたあの健全な心を持ってる人が若者に向けて伝えていいよね、若者もね、なんかそれ辛いことたくさんあるけど、あんなかっこいいお兄さんがさ、もう体を張って見せてくれていて、あんなに思ってくれて寄り添ってくれてって、なんかこうロールモデルが、ああいうロールモデルがいる若者たち羨ましいし、でもあの若者じゃない、元ものすごい前は若者だけど、でもやっぱりその彼の姿や彼が発するものを見て、もうその元若者たちももう彼をロールモデルとして少しでも自分もよくありたいって思って生きていってるとか、こんな人が増えていて世の中良くならないわけないからね。まあそういう意味でも、まあ、改めて次行こうやっぱり応援せざる得ないよな。おでもやっぱりね、風くんを熱烈に応援している桜子さんを応援しますよとかって書いてくださってありがたかったんですけど、いや私は応援してるんじゃない、私が応援してるんじゃなくて、なんかやっぱり応援されてるんだと思うんで、ファンは応援されてるんですよね。だからなんかこのいたたまれなくなって、このなんていうんだろう、これどこに返したらいいんだろうっていうので、こうやって喋る人が出てきたりとかするんでしょうけどね。いやだから風さんを、風さんをロールモデルとし、我が身を振り返り、背筋を正し風さんのようにはなかなかいかないけどね、そこまでストイックにはいかないけど、もうお風呂場磨いたりしてますよ。ちょっと1分間プチ瞑想をやったので、まあ、もしよかったら使ってください。それでは。安全を確認してから目を閉じて、今ご自分がどんな呼吸をしているか、体全体で感じてみてください。少しずつゆっくり深い呼吸にしていけるといいですね。何か考えが浮かんできても、それに気がついてまた呼吸に意識を向けてください。そうです、大丈夫です。